はい、こんにちは、鈴木ガーデンです。今日はミツバチのちょっと点検をしてみたいと思います。じゃあ、巣箱を開けてみましょう。はい、こんな風にミツバチは蓋にもいっぱいついています。じゃあちょっと点検してみましょう。だいぶ巣が出来だしましたね。でもまだまだ卵を産むまでは行ってません。裏は何も作ってないですね。いっぱい蜜が溜まってますね。黄色に見えるのは花粉です。これが蜂の食料になります。こっちもいっぱいですね。まだここには卵は産んでないのかな。まだ産んでないですね。はい、これが卵を産んでる状態ですね。卵を産んだ、中に、この中にサナギが入ってます。全部蓋されてますね。ここに見えてるのがこのサナギですね。これはオスバチのサナギです。きれいに卵を産みますね。ここに白いこう幼虫のようないるの、これがこの中の白い点がですね、見えるかな、このここの中に白い点があるんですけど、これが蜂の卵です。でこれがどんどん大きくなってこういう風になっていきます。メンセルは作ってない、卵を産んでますね。順調に増えてる感じです。女王は見当たらないですね。どこかに隠れているんでしょう。おとなしいな。非常に順調ですね。十分蜂は増えてですね、蜜も集めてるんですが、このままだとまだもう一段蜂蜜を取るための一段を乗せられないですね。っていうのが端の2枚がまだ埋まっていないんですね。ですからここに何をやるかというと、蜂たちにこのシュガーシロップ、砂糖水ですね、これを置いてやります。これを置いてやることで蜂は元気になってですね、ちょっとこうツイッターを作るんですね。この六角形を作っていくわけです。でそうすることで蜂の産卵する場所が増えるので、結果的に数がもっと増えるということですね。はい、
2つ目に行ってみましょう。2つ目の巣箱です。今蓋を外しました、2つ目は去年から冬越ししているので比較的数も多いですね。こんな感じで蜂蜜が溜まっていってますね。ここはもう蓋をされているので、ここはもう順調ですね。あと透明の部分はこれからもっと水分を抜いて蓋をするようになります。透明の状態こんなんですね。はい、いっぱい詰まってます。もう絞れそうですね。まだ1枚2枚見ました。ミツバチは蜂蜜は食べないんですね。この花の花粉をほとんど食べるので、でこの砂糖水は、何ですかね、リポビタンデーみたいなもんですね。栄養剤というか活力剤というか元気になるんですね。でもっとこう巣板を巣枠を作ってくれるわけですね。今日は5月末ですね。今年は去年に比べて出来が良くないです。天候の影響もあり、ミツバチはちょっとスロースタートですね。去年は今頃ミツが絞れてますが、まだ絞れてないです。もう1週間先どれだけ増えていくか楽しみにしてください。